しゃぶっ飛べケツが全部しろやったふっふっとへおらぶっ飛べ逃がさねえぜへおらふら逃がさねえぜ切り裂けしゃぶっ飛べ逃がさねえぜへおらふら逃がさねえぜへおらぶっ飛べ逃がさねえぜ切り裂けちょっと待って、俺に任せて、ちょっと待って、仕方ない、そこ、くっそ、邪魔だ、ぶりゃ、はっ、ねっ、逃がさないぞ、おりゃ、
て天に送ってやる。北斗爆裂拳。捕らえた。くらえ。デトロイトスマッシュ。スターティー。おりゃまだまだ逃がすか。分かった。クソだ。そんなもんか。
山優勝や止め今だそらそら終わりだせいやつきあり今すりゃもらってまいたおおおおそう完了しました。この程度の手勢、俺が出るまでもなかったな。衝動は。邪魔するな。
何やってんだ俺は。まさかキューブに操られていたのか。俺としたことが世話かけたな。礼を言うぞ。これからどうする。一旦ベースキャンプに戻って報告だ。ピッコロとイチゴまでがコズミックキューブに操られたと。突然自分が自分ではなくなった。すまない。ピッコロ、おめえらだけじゃねえ。実はオラとチームを組んだ仲間にも同じことが起こったんだ。そいつは元は現実世界の人間だったやつだ。悟空のおっちゃんのところでもか。おめえのとこもなんか。ルフィ、おめえはどうだ。俺のところはねえぞ。そっか。同じタイミングに複数の場所でキューブに操られる事案が起きている。カインが黒い本を使ってコズミックキューブに自らの悪意を注ぎ込んでいると思ったが、カインの他にも黒い本を持つ者がいるのかもしれない。そういえばナメック星で見たあの女。以前報告を受けた女の子とか。確かに考えられるが、推測の息を出ないが、黒い本は複数存在し、それを持つ者も複数いるということかもしれない。この件は私の方で調査を進める。みんなも十分注意してくれ。や、安心してくれ。僕は何者にも操られていないから。君は間近で見たんだろう。仲間たちが何かに操られたところを。僕は今回の件の原因がベースキャンプにいるある人物にあると睨んでいる。初めて会った時に言った通り、僕は強靭な肉体も凄まじいパワーも備えてはいない。ただ頭を使うのは得意でね。恐ろしくってのは余計だよ、リュウ君。そういうわけで君にも協力を頼みたい。そうか、協力してくれるか。助かるよ。それじゃあまずはルフィたちから情報を集めてきてほしい。